戦後最も最悪の鉄道事故、一体何があった？ 2005 年4月、兵庫県尼崎市。この日も通常運転をしていた快速列車。ちょっとした不注意と運転ミスで、運転士は伊丹駅で約70メートルのオーバーランを起こし、定刻より1分半ほど遅延してしまった。ほんの数秒のわずかな遅延でも、上司や会社から長時間の説教や処分を受けることから、この遅れを絶対に取り戻さなければという強いプレッシャーの中、70キロ制限のカーブに、なんと40キロオーバーとなる116キロで進入。車なら一発免停やん。そして列車は遠心力に耐えきれず、脱線しそのままマンションへ突っ込んだ。結果、乗客の107名が死となり562名が負傷した。鉄道会社の体制も早急に見直しが入り、現在は効率よりも安全第一を掲げ運行している。